とグリーンピースと大根。まだだよ。まだ暑いだよ。まるちゃん、まだ暑い。まるちゃんハウスで待ってんの？マロ。マロ。まだ待て。待てよ。暑いの。ね。今日は人参と豚の皮とグリーンピースと大根ですと粉ミルク。いいよ。何について回ってるね。あ、取って。ちょっと取って。マロ。待て。待て。待てよ。待ってる。はい。よし。おいしい。いいね、硬いから。うん。もう一回やる？伏せ。あるの？もう一回。もう一回。じゃあ、お座り。伏せ。伏せ。待て。待てよ。もっと近くに置いても待てよ。待てよ。待て。近いとだよ。大丈夫。待てませんでした。違うって。